皆さんどうもこんにちは、あやなです。お久しぶりでございます。皆さん、私たちがこれからどこに行くと思いますか？そう、ユニバーサルスタジオジャパン。おじさんにすごい目で見られてしまいました。遠く離れたところ行かないで。そう、ママが見えるところにして。今うーくんが大阪で撮影してて、で私たちはまあ普通に東京でね、普通に幼稚園行ってみたいな感じで日常を過ごしてたんだけど、この1週間で私とポンスとプクマルが何にハマったかっていうと、ハリーポッターにハマってしまったんです。エクスペクトパトローナーみたいな、もう家でずっとやってて、そしたらうーくんが、え、だからユニバ行かねって言ってきてくれて、大阪で俺撮影あるからその後さ泊まって、で日曜日ユニバ行こうよみたいな、もう急に決まって、で今。いや、新幹線でさ子供連れて2人で行くとさ長いから、もう飛行機で行っちゃおうって言って飛行機です。あ、もうやばい、案内されてるかもしれない。これからどこ行くんだっけ？ホテル。そう、今日はホテル泊まるんだよね。明日がユニバ。そう、明日がユニバ。今日ポンスはちょっとホグワーツの格好みたいなやつを着てきたんだよね。クマ選手楽しみ、うん、エクスペクトバトルローマー杖買おうね。では伊丹空港にレッツゴー。じゃーん、今日泊まるホテルはホテル W っていうところでございます。かっこよくない、このエレベーター。何これ、どう、ちょ、うここです。うわ、勝手にカーテン開いた。うわ広な、うわ、はい、今日泊まる部屋はこちらでございます。ちょっと飛行機ね疲れたからちょっと休憩したいと思います。はい、どこだ、今どっからどこに行ったのかちょっとわかんない。あ、温泉行って、うーくんと合流して、で帰ってきたはいいんですけど、どうやらね、うーくん今日撮影ですごい歩いたみたいなんですけど、まあ、靴がね、最近ね、こうクリスマスでお揃いでふわふわのこのブーツを買ったんですね。でまあ今日ずっと歩いてたということで、まあ今靴脱いでハーって帰ってきたら、部屋がめっちゃ臭いの。で誰が臭いのかなーって思って、今ここに足をね伸ばしてる人がいるんですよ。絶対この人なんですよ。あー、無理。神々しい。やめてば。あ、喧嘩してる。あ、喧嘩します。喧嘩します。なんで？一緒に食べるの。もう、喧嘩しないで、もう喧嘩ばっかすんだよね、二人はさ。ずっとさ、飛行機の中でも、ねえ、ついてからさ。ちょっともう、くつろげない。はい、ユニバーサルスタジオジャパンに着いたよ。ユニバーサルに来たよっていう動画何回目？俺ら一番最初の時から、いや顔面白すぎる。面白くない。一番最初から生放送タクスタのなんか案件の動画で、懐かしい。でさ、うん、で金がなさすぎて困ってた時から。そうだよ。ずっとこの感じ何回目なのね。はい。ユニバーサルっていうところ。何回来たんだよ。ユニバってさ、動画撮っていいじゃん。それが楽しいんだよね。ああ、そっか。そう。そうなんだ。あーちゃん。どうしたの？どうしたの？なんか焦ってる顔してるけど、早く行こうよ。持ったね、いろいろ。携帯、財布、チケット。持った？
よし、行こう。うん？何？チケットホテルに忘れた。エイくん、チケット忘れた、もうやだ。最終チェックしたのに、あーちゃんが。もう、もう、バカだ。もう、あーちゃんが全部忘れた。やめて、その顔。どうしたの？忘れたの、チケット。絶対店員さんもさ、絶対さ、なんかさ、ヒント教えてくれるから。ほんと？ね、一回行こ、あそこのところに一回行って、やれなかったらもう、もうホテルに戻るしかないよ。じゃあなんとかしましょう。おー、あの、今日ちょっとまあ、うーくんね、ちょっと有名じゃん、呼ばれちゃうじゃん、いつも金髪だし黄色い服だし、で今日全く違う、これあのスタッフさんのこの服を着てるんだけど、あのスタッフの服とチェンジしたのね。でスタッフが今どうなってるかっていうのをちょっと見せたいんだけど、うん、こちら。お前なんだ。おい、似合ってな。え、こんな姿なの普段。そうだよ。何こいつ。これうーくんの服を着たスタッフとスタッフの服を着たうーくんなんだよね。うん、まあでも俺は結構ね、めっちゃ変装できてる、うん、ただなんか混乱すんの。え、絶対シワユーで、あれあれってなるのね。でこれをしてるし、なんかこんな着られることあります？服に普通に着られ、なんかすごいなって。すごいよね。うん、これすごいな。ハリーポッターエリアに着いた。今うちらはハリーポッターに絶賛ハマり中だから、もうやばい。やって、パパパパーって言ってね、やるんですよね。そう、やるの。普通はエクスペクトパトローナーじゃん、うん、ここに向かって撃つじゃん、うん、エクスペクトパトローナー、こうです。撃っちゃってる、こっちに。一回逆噴射しちゃってるんだ。撃っちゃって、その後、ホグワーツ来たよ、もう。ホグワーツ来た。もうまたね、もう何回目だよ。え、こんなに楽しいの初めてだよ。だってあーちゃん今までハリーポッター見たことなかったんだよ。で、もう最近になってハリーポッター見て、もう最高に楽しい。ハリーポッター見たことなかったの？もう本も見てない。もう俺がさ、小学校の時に見てるんだよ、あのみんなが。え、そうなの？みんなが見てきて、もうネタにされ尽くして、いろいろやり終わった後。そうなの？あと今からなんだけど、今炎のゴブレット見たんだけど。すごいね。でもあーちゃん、ハンターハンターもそうだし、そういうハリーポッターとかもそうだし、そう、全部俺がね、小学校6年生の時に、あー、それ通ったなーって思い出させてくれる。追いかけてる今、あーちゃん。はい、バタービール買いました。買ったー、これ。これやっぱりあの、いい感じに顔を突っ込んで、あの顔にヒゲをつけるっていう、はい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 、やつですね。それが鉄板？うん。オッケー。あ、お願いします。いやーす。うわ、かわいい。あ、ごめん。かわいい。うわ、エロ。いや、エロく。おい、キモいだろ。行きますよ。どうぞ。さあ、ウクはどうなるかな？ウクはどうなるかな？可愛い子ぶってんじゃん。
ガーディアブレビオーサ。どうだ。できない。ガーディアブレビオーサ。ああできないできない。ガーディアブレビオーサ。できない。もう一度挑戦してみよう。アロン。おーできたじゃん。今から、はい、ハリドリに乗ります。そんな楽しみなんだ。だっていい、ね、ウー君とタクスタで生放送しながら500円でユニバやってた時以来初めて、うん、今ちょっと2人でね歩いてんだけど、2人で歩いてんの楽しくない？これさあんま突っ込んでなかったけどさ、これ皆さん気づきましたか？これパンツです。毎度おなじみ変装用のパンツですね。これのおかげで話しかけられる回数を、10分の1にすることができるんですね。これ本当です。あーちゃんも信じてくれたんだ。はい。でも社外費ですよ。それを言ったらダメなんだって。あ、これ言ったらもう終わりか。言ったら終わりだ。でも分かんないのよ。もう分かんないのよ。ほらもうふって歩いてるだけだから、パンツかなとか別に思わないから。そういうこと。そう。さあさあ、ハリドリ私たち乗ってきて、で最後にマリオゾーンに来ました。はい。福丸今日初めて、ね。マリオのゾーンに行くよ。はい。ね。マリオ。マリオ行こう行こう。ちょっとハリー、買ってきたお土産を紹介するわよ。なんか欲しいです。ほら。なんか欲しいよ、そのように。激しくなんかないわ。あ、今日はマルフォイも一緒なのよ。マルフォイ。手が痛きめ。金髪になってマルフォイに仕上がって。皆さんこんにちは。私はハーマイオニー・グレンジャー。あなたは？ハリー・ポッター。そう、ハリー・ポッター。あ、すっごいブサイク。ちょっと待って。ハーマイオニー。すごいブサイクだった。じゃあマクゴナガル先生にすれば。マクゴナガル先生にする。私。やば、じゃあって何？ブサイクだったからじゃあマクゴナガル先生にすればは失礼だよ。え、あーちゃん、スプラトゥーンそこにセットした？ママ、え、したよ。早っ。帰ってきて一番最初に整えたのこれで。ママ。これね。こちらはハリーの杖です。はい。呪文をいっぱい覚えました。私はシリウスブラックの杖を買いました。こちら、はい、誰にも持ってない杖ですね。ああ、なるほど。しばゆさんの。はい。はい、次、こちらです。おっ！たくみビンツです。イェーイ。これはハリーが列車の時に食べてたかな？なんだっけ？そう、一番最初に乗った列車で、車内販売で買ってましたね。鼻くそ味とかゲボ味とかありますね。ちょっと食べてみてよ。まずはね、おい長いぞ。ハーマイオニー。ハーマイオニー。ハーマイオニーでだわよとか言ってたじゃん。これまずいよ。ハーマイオニー、スプレッドやらんて。なんかる、危ない。まずいよ。はい、じゃあ私から。やばいよ。ちょっと百円ビーンズ配りますんで、何味か当ててください。はい、何ですか？ゲーム待ちです。全然そんなことないです。はい。ねえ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 じゃあ、ポンさんに問題です。目つぶって、目つぶって、はい、目つぶって。目つぶって、目つぶって。
同じものを3つ用意しました。はい、こちらです。食べてください、一人一つ。はい、せーの。はい、はい、雨の日の泥味。ベベー、出した出した出した。はい、はい、どうぞ。鼻くそ味。正解。はい、すごい。鼻くそ味だって。でも確かにちょっと鼻くそっぽいしょっぱさあるね。はい、それでは、さあ次の味、こちらです。はい、はい。せーの。絶対グロいとかある。あ、何これ。分かったぞ。はい、どうぞ。なんか虫の血。え、惜しい。え、虫が合ってる。血じゃない、虫。はい、出して出して、ポイして。はい、はい、割った。ブブ、正解は雲。どうだい。ブブ、どうだい。正解はミミズ。どうだい。ミミズ。じゃあ最後、飲めました。次、はい、最後です。はい、せーの。ね、絶対やだ。じゃあ、せーの食べよう。せーの。うっ、まずっ。え、どんな感じ。何やっ、出さない。ちゃんと食べて。無理無理、まずいもん。ちゃんと食べる。やだやだ。え、何味。ゲロ。じゃあちゃんと食べてから回答。やだ、食べたくない。こんなんでカロリー消、食べ取りたくないもん。なんで切れてんだよ。やだ、そういうやつだ。やだ。あれあれあれ、ゲロでーす。食べた。食べてない。え、食べなよ、ちょっと。やだやだやだ。やだ。一回も食べてないの、ずるいじゃん。ママ一回ガチガチって二回噛んだよ。ない。じゃあじゃあ、ウー君食べて、ゲロ味。はい、ウー君こっち来て。なんでや。いいか、ウー君ゲロ味食べて一個。どうぞ。よし。はい。何味食べる？確かに。まずいっしょ？うん。うっ、まずそう。水飲みな。はい。うわ、バナナ味美味しい。美味しい。よかったね。はい、じゃあ、この辺でもう動画終わりにするわね。お疲れ様でーす。お疲れ様でーす。